漁港に男性の胴体が浮いているのが見つかりました。午前7時半ごろ、千葉県の銚子漁港でトラック運転手の男性から人の胴体のようなものがあると110番通報がありました。警察によりますと、漁港の岸壁と岸につながれた船との隙間に男性の胴体が浮いていました。遺体は裸で、頭と両腕両足は見つかっていません。胴体には刺し傷などはありませんでした。警察は遺体の身元の確認と死因の特定を急いでいます。